大本同好会チャンネル、本日のテーマは1976年ドラフト1位、宮古裕次郎投手。大本さんがスカウトに関わった選手たちの思いとは。まずは宮古投手の話題から。宮古投手は滋賀県片田高校出身で、片田高校では宮古投手が今なお唯一の NPB 選手なんだそうです。宮古裕次郎というピッチャーなんかは、はい、これはまあアマチュアラッキーで、うん、俺行ったらもう広島の人来てはったけど、2試合掘ったんだよ、ダブルヘッダーで2人やろう、うん、それでも空振りの三振10投と12ぐらい取ったわ、うん、誰も見てへんな、遠いところで広島のスカートが掘ったみたいだけど、俺がちょっとそばでそれ見とるから、来なかったね。それで頭の中入れてた。それでまあ宮古はもうすごい、誰も知れへんかったけど、コココの英雄っていうか出たの、スポニチにこんな、まあ、だからコココっていうのは湖の国の英雄って出たんだ、こういう見出しに一回だけスポニチに出ちゃった、うん、うわ出ちゃったってやっぱり何回か来たんですよ。それでまあ取れたけど、まあ、スカウトも本人も苦労したわな。2、3年間むちゃくちゃ言われて、なあんな負けのわからんもんだってきたとかさ。そして入団後、宮古投手は頭角を現し、82年には最高勝率のタイトルを獲得するなどの投手に成長した。対戦してくれると選手が成長して、成長していったら2年目の終わりぐらいから、まあな、あいつが静岡で大杉を三振取って、あのホームラン王の俺勝利投手になった時にすぐに大本さんに電話する。俺そのあとラジオで聞いとったんだわ、奈良県で、うん、入ったり入らなかったんだよね、ラジオが電波が通って電波が余計覚えとるわけ。勝利投手やうやーと。それで家に電話して、嘘でしょって冷やさへんかったけど、あの子がいる、あの子が、あの子がいる。いつまでもやっぱりああいうそのなんちゅうの、大きな農家の息子やから、うん、失敗させたらいかんな、うん、初めからプレーというような頭が全然なかった子や、うん、もうまあ、こそ真面目を絵に描いたような子でね、今でもあんた球団に残って早く帰っても、もう選手辞めてある程度こう生活が安定したら帰って大津でお母さんのそばにおってほしいなと俺は思ってるのに、まだ名古屋におってさ。まだ名古屋に今あんた偉いね、選手の査定かなんかですね、偉いね。そうなんですね。そう、あ、すごいね、やっぱり球団は見てはんねん、真面目な、真面目さを買ってみたいな、うん。いや俺の時々怒られるんやけどね、あの息子をほったらかしといて、自分の息子高校の野球一回見たらやれってなんかプロ行きたいって息子を変えたったやないか、見たことないんです、何をやっとんねん会社のためにね一生懸命やってるのよう分かった、それもありがたいけど、うん、たまには息子の野球も今だったら見たらなあかんでってね、でそんなこと あいつには厳しいこと言うの栗山と大谷みたいな関係でいや、そういうこと言えるやつ、はい、いいですね、すごい、うん、小松なんか言う前にちゃんとしてくれ、何かやらないよ、至れに尽くせりやから、いや、僕言わせこっちが僕言われるみたいな、うん、だけど、仲良いやつでな、うん、小松さんはあれですよ、確か石川県出身でしたっけ。そうだよ、そうです、石川県の清涼、清涼国家能登半島だよ、実家。ああ、能登ですか、いろんな選手とやっぱり今でもつながりがあるわけですよね。まあね、あのやっぱり高校で出ても大学出てもなんか一生のなんていうかな、あのスタートやからね、その時にね、俺のとこへ来て、成功したらよかったなと思うけども、成功しなかったら、ああ悪いことしたなと、普通なんとかせなあかんなと思うもん、何人もおるし、だけど、まあ、比較的成功してる、この世界で成功してる人の関わり合いは結構持ってる方じゃないかな、俺は。だからまあみんな
そういう話いっぺんみんな集まった時にしたことある。本間さんがドラフトでそのスカウトした人たちの会みたいなのがあって、ゴルフ会で本間さんみたいなことまでみんな来てくれたしね。肩壊したりなんかしたら必ず早く開いてから痛くないとこ探す。素晴らしい選手だったな、あんな選手出てこないわ。